気なやつがいたもんだな。散り際は潔くってな。もう腹減ったのか？よし、頭冷やそうか。なかなか素敵な戦いだったわ。残念だったね。惜しかったね。どう？腕試ししてみるわ。今回は厳しい役目になりそうです。倒れている場合ではありません。退け。お相手、相会として。ちょっと楽しみかも。どっちが強いか断じて。は負ける気はさらさらない。なんだか楽しそう。
準備いいかな？楽しみかも。やる気